こんばんは。シンプルに暮らす40代独身 OL のあきです。100日で1000個捨てチャレンジに挑戦中です。今回は玄関、洗面、お手洗いを中心に水回りをまとめて整えていきます。この3箇所は整えると運気が上がりそうなので張り切ってやっていきます。また実家の片付けに関しても少しシェアしたいと思います。このチャンネルでは好きなものに囲まれて暮らすシンプルライフを発信しています。暮らしを整えたい方はチャンネル登録してもらえると嬉しいです。1000個捨てチャレンジ19日目です。今回は玄関からスタートします。今のシューズクローゼットはこんな感じです。上の段には洗剤のストックがたくさんあります。これは実家の片付けのために買っておいたものですが、今は片付け自体をやめることにしたので自宅で使い切っていこうと思います。実家の片付けについてはコメントでもよく相談いただきます。親御さんが前向きな場合は一緒に進めていくのがいいと思います。でもそうでない場合は無理に進めようとすると険悪になり、お互いに疲れてしまうので、実家の片付けからは距離を置くのがいいんではないかなと思います。私はまさに後者で大きな喧嘩になってしまい、しばらく険悪な時期が続きました。もしかしたら将来実家の片付けで大変な思いをするかもしれない未来を心配するより、今の自分の暮らしを大切にした方が結果的に自分の人生が豊かになるのではと思いました。なので今は実家の片付けをお休みして自分の暮らしを整えることにエネルギーを使うようにしています。さて、シューズクローゼットの片付けに戻りまして、ストックしている洗剤を全部出してすぐに使えそうなものはどんどん使っていきます。この4本かな。早速洗濯槽洗剤を使っていきます。次に風呂釜洗浄の洗剤も使っちゃいます。これで2個使い切りです。シューズクローゼット2段目は外出グッズを収納しています。エコバッグ、サングラス、運転グッズなどです。エコバッグは畳むのが面倒でつい散らかりがちですね。でも畳むだけで見た目がかなりすっきりしました。靴はすでに見直しをしたので今回はそのままにします。この段は全部出してチェックします。取扱説明書がこんなところにもありましたね。家電の取扱説明書はネットでも見ることができるのでこちらは処分します。この傘はいらないな。次に傘です。買ったりもらったりしているうちにいつの間にか4本まで増えていました。軽量の晴雨兼用傘と綺麗な方のビニール傘を残して他2本は手放します。私は傘2本あれば十分かなって思っています。次に加湿器です。昨年からこの加湿器、温度設定が低温しかできなくなって調べたら5年使っていたので寿命でした。壊れかけの加湿器を手放し、角から出たワンシーズンお掃除不要の加湿器に入れ替えました。私は乾燥肌で、しかもドライアイなので加湿器は必須アイテムではありますが、お手入れや電気代、また給水頻度が高いのが面倒で家に置くのをためらっていました。そんな中、華道の加湿器は悩みをすべて解消してくれるまさに理想の加湿器です。まずお手入れに関しては12時間に1回自動加湿除菌をしてくれるので、ワンシーズンお掃除しなくても大丈夫なんです。すごくないですか？またミストは約70度で加湿除菌して雑菌を 99.9% 抑えているので常に清潔なんです。床が水浸しにならないのもポイント高いです。スチーム式の加湿器は電気代が気になりますが、超音波式とスチーム式のハイブリッドなので従来のスチーム式の約6分の1の電気代で済み、節約にもなります。私が一番ネックに感じていた給水頻度。在宅勤務中、給水のたびに集中力が一旦切れていましたが、こちらの加湿器はコンパクトながらタンクは5リットルと大容量で弱モードなら33時間持ちます。これで1日に何度も給水する必要がなくなり快適になりました。本体はすごく軽くて持ち運びも手軽にできます。
ナイトモードに設定すると照明が消えて音も静かで寝る時も気になりませんでした。カラーは3色展開で私はグレーを選びました。スケルトンデザインで生活感が出にくく、インテリアにも馴染むところが気に入っています。華道のワンシーズンお手入れ不要の加湿器は幕開けで11月9日日曜日22時まで販売中です。気になる方は概要欄のリンクからチェックしてみてください。続いて洗面周りを見直していきます。これは日焼け止め。まだ結構残ってるけど、日焼け止めの期限が半年ぐらいって言われてるので手放しちゃいます。スクラブ使い切りたいな。このマッサージオイルも今年に使い切りたい。前にやったからな。コスメは次回断捨離します。この辺が試供品だけどなかなかなくならない。もうこれ捨てちゃおう。ノベルティでいただいたのですが使わなかったですね。洗濯機すごいこれ今日使い切ろう。鏡用の洗剤です。この洗剤、鏡が本当にピカピカになってすごいいいんですよ。今週末友達が家に遊びに来るので使い切っちゃおうと思います。ちょっと拭き跡あるけどすごい綺麗になった。はい、この2個手放し。次にパンツとワンピ用の洗濯マット。これ便利なんですけどちょっとめんどくさいんですよね。悩んだ末に取っておくことにしました。最近捨て活ちょっと進まなくなってきましたね。洗濯洗剤の使いかけもいくつかあるので使い切りたいところです。次にコロコロ本体処分することにしました。私切れ毛が本当にひどくてすぐに粘着テープがなくなってしまうんですよ。なのでコスパ悪いなと思ってこれからは掃除機を使うことにしました。次にコスメです。いくつか使い切れました。ちょっとだけレビューをまず無印のシャンプーのミニサイズ、泡立ちが良くて使い心地は良かったんですが、私のダメージヘアにはちょっと難しかったです。髪がガビガビになっちゃいますね。次にサミュの化粧水です。これは推しのポストカード欲しさにいくつか購入したもので、実はまだあります。私的に夏に合うさらっとしたテクスチャーなので冬になる前に使い切りたいですね。ということでコスメ使い切りは4個でした。最後にお手洗いです。戸棚の中にストックしたものを確認します。ないかな。特に手放すものはありませんでした。ポプリを手放します。お手洗いに枯れた花って良くないみたいなので処分しちゃおうと思います。代わりにクリスマスインテリアにします。可愛く仕上がりました。今日手放したものは14個、合計323個になりました。ちょっと捨て活停滞気味な気がします。今家にあるものすべて本当に必要なものなのかと言われるとそうでもないんですけど、捨てられないというでも14個なら悪くないかな。捨て活は義務じゃないのでマイペースにやっていこうと思います。玄関のビフォーアフターはこんな感じです。少しですが整いました。今回の動画では手放すだけではなく暮らしを快適にしてくれるものもお迎えしました。お手入れが楽で電気代も抑えられてデザイン的にもテンションが上がるものならそれは持つ価値があるものだなと感じます。今回紹介した華道の加湿器、販売期間が11月9日日曜日22時までと終了日が近くなっております。気になる方はぜひ概要欄からチェックしてみてください。このチャンネルでは暮らしを整えるヒントを発信しています。今日の動画が少しでも参考になったらグッドボタン、チャンネル登録、コメントをしてもらえると嬉しいです。次回はコスメ断捨離を予定しています。11月下旬頃の投稿になる予定です。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。